雨だって言ってこう一人こう楽しんでるシーンがあるんですけど、皆さんが想像している以上に相当水の量を僕はね、桜の木のシーンはすごく好きだし、壁に絵を描くシーンがあるんですけど、あれも実際に撮影秘話を聞いてみたいんですけれども、じゃあ宮沢さんからいきますか。はい、まあ、皆さんこれから見るということで、あんまりネタバレはしたくないから予告にもちょっとこう出てくるシーンなんですけども、あの徹くんがこう雨に打たれながら雨だって言ってこう一人こう楽しんでるシーンがあるんですけど、なんかすごくその徹くんの純粋さというか、こうなんでしょうね、まっすぐさというかがそのシーンにすごくこうまああらわになってる気がしていて、僕もなんか子供の頃は雨とかこう降って後先考えずにわーってこう雨の中ね走り回ったりして親に怒られてみたいなこともあったんですけど、なんか気がついたら大人になってね、なんかそういう、うん、後先考えず何かにこう飛び込んで、思いっきり楽しむっていうことがそこにちょっとなんか恥ずかしさというか、なんかそういう自分が最近いなかったなっていうのをこの作品の、まあ、その完成した時にこう見て思いましたので、なんか徹くんのようにこうなんだ何事もこう楽しめたらいいなっていうふうに思えたので、僕はそのシーンが一番好きです。しかもだって雨の、ね、濡れるってことですから、はい、撮り直しとかで、ね、なかなかできないですからね。そう、あのヘアメイクとかも、ね、ちゃんと作って、であれなかなか大変だったのが、あの映像ではすごい雨がこう見えるんですよ。ただ撮影の都合というか、あのあるあるなんですけども、結構降らせないとカメラでと、まあ、こう抑えられないんですよ。映らないので雫が、そうだから、まあ、見て結構土砂降りなんですけども、多分皆さんが想像している以上に相当水の量を僕はね浴びてると思います。めちゃめちゃ宮沢さんがめちゃめちゃ浴びながら、もう多分目とかも開けられない状態で、目開けられないですよね。もうちょっと目開けてみたいなことを言いながら頑張ってくれました。そうそうそう、もうすごい頑張ったシーンでもございますね。ありがとうございます。じゃあちょっと小西さんはどこのシーンですか。はい、私も本当に全部のシーンがお気に入りで、全部って言いたいところなんですけど、でもやっぱりそのポスタービジュアルにもなっている桜の木のシーンはすごく好きだし、そうですね、まあでもあんまりたくさんは喋れないけど、私はすごく好きだし、それこそ勝さんがおっしゃったように水色とピンクのコントラストじゃないけど、すごくそこもあまり言いすぎるとあれですけど、でもはるちゃんが水色のワンピース着てて結構屋内さんに染まってるんだなみたいなのと、桜のピンクのコントラストも絵がすごく好きだし、うん、なんかぜひ注目していただきたいシーンです。はい、そうなんですよね。だから監督結構ロケもいろいろね、ロケ班もされたってことですね。そうですね、本当あのスタッフの方々がすごいあのいろいろいい場所を探してくださって、あの奥内くん の, あのお家ですとか、それとかもあの全部いい場所を探してくれて、あの予告の中にあの壁に絵を描くシーンがあるんですけど、あれも実際にある建物に実際に描かせていただいて、そういう場所も本当になかなか見つかるのかなって思ってたんですけど、もうすごく親身にいい場所を探してくださったおかげで、いいロケーションで撮影ができました。ありがとうございます。あの絵は残っては、全部きれいに消しました。そうなんですよね、ちょっとね聖地巡礼したかったですよね、あそこはね。いや撮りたかったですね、写真ね。はい、ありがとうございます。